豚熱への感染が確認されたのは、今月20日に妙高市の水田で死んでいるのが見つかった野生のイノシシと、今月22日に上越市の山道で死んでいるのが見つかった野生のイノシシ合わせて2匹です。県内ではすべての養豚場で予防のためのワクチンをすでに接種していますが、県は改めて衛生管理の徹底と、豚に異常が見られた場合には早期に通報するよう養豚業者に対し指導しています。